た？見て、カーリ君見てよ、台風でテントが飛ばされそうなんだよ。だからみんなで支えてるんだ。助けてくれ。もう1時間以上やってるよ。なあカリ君、どうだ？しんどい。さあ、この極限状態の中で今からしりとりします。高森の旅行牛。うどんでいいんだよ、もうそうだ。ってことでみんなバイバイ。